待っててね。今準備してるから。あとはこれを飾り付けてと。よし、これで完成。じゃーん、チカ特製トロピカルジュース、名付けて常夏の風に乗せて。どうどう、なんかおしゃれなお店のメニューみたいでしょ。しかもとっても簡単に作れちゃう私の自信作なんだ。まずはみかんを絞って、くし形切りにしたみかんをグラスの縁に引っ掛けて、みかんの花を飾れば出来上がり。うわ、いやいや、ただのみかんジュースじゃないよ。常夏の雰囲気を最大限味わえる特製ジュースだよ。そしてさらにビタミン C も豊富で、体の疲れも全部吹っ飛ばしちゃう、うん、まあ確かにトロピカルと言いながらみかん色一色になっちゃってるのが気になるかな。よーし、じゃあさくらんぼをトッピングに追加すれば見た目もとってもいいでしょ。そうだ、島姉に頼んで土地満旅館の夏限定メニューにしてもらおう。これでさらに夏が楽しくなるよ。まだまだ用意してるから、じゃんじゃん飲んでね。はい、どうぞ召し上がれ。